はい、自己紹介してください。はい、先生おはようございます。おはようございます。私は黄と申します。今年29歳です。福岡から来ました。私の会社は株式会社静岡メキ工業所へ仕事はメッキで、協力組合は秋田国際人材開発振興協力組合です。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。いつ日本へ行きますか？先生すみません、今知りません。知りません。はい、工場でわからないことがあったらどうしますか？先輩に聞きます。先輩に聞きます。あなたの会社に先輩がいますか？はい、私の会社は先輩がいます。何人いますか3人います。全員ベトナム人ですか？ベトナムの実習生ですか？はい、ベトナムの実習生です。先輩によく連絡しますか？先輩によく連絡しますか？はい、よく連絡します。はい、病気の時、病院へ何を持っていかなければなりませんか？お金と健康保険証を持っていかなければなりません。友達が病気の時、何と言いますか？お大事にと言います。在留カードをなくしたらどうしますか？協力組合に連絡します。はい。体に良くないものは何ですか？果物ともう一度ね、先生の質問をちゃんと聞いて。体に良くないものは何ですか？タバコとお酒です。お酒を飲みますか？はい、あまり飲みません。あまり飲みません。はい、はい。3年、いや、違う。日本に行って暇な時何をしますか？日本人先生、もう一度お願いします。日本に行って暇な時何をしますか？日本に行って暇な時何をしますか？旅行に行きたいです。何ですか？富士山に登りたいです。富士山に登りたいです。大きい声で。はい、日本に行く前にしたいことは何ですか？日本に行く前にしたいことは何ですか？うちで妻に会いたいです。会いたいです。はい、妻と奥さんと何をしたいですか？妻どこへ遊びに行きたいですか？うちでうちで？はい、はい。わかりました。はい、先生、終わります。はい、先生どうもありがとうございました。はい。